松崎しげるがこう最後にね、うん、ミレニアムファルコンが、うんうん、ルークがピンチの時に助けに来るんですよ。はいはい。ヒャッホーって言いながら、はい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 。あそこの吹き替えが、はぁはぁだったんですよ。俺もう忘れられなくて。いや、わかるよ。私、あそこのシーンも全然。いいシーンじゃないですか。うん、もう超見せ場でしょ。うん、あそこが、はぁはぁって言ってきたんですよね。忘れられなくて。